休めるときに休んどけよあんたこそ俺はいいんだよ頑丈だからな <laughs> 目をつぶるといろいろ思い出しちまってなアバランチによフィンっていう悪ガキがいてな何を任せてもすぐにサボろうとするやつさ ただ絵を描くのだけは好きだよトンネルにスタンプの絵があったろあれを描いたのがフィンさん情報収集担当にあるってやつがいてなあちこちからパスコードを入手してくるやり手なんだがこいつが色男だよ 気に入った子を見つけたらすぐに渡せるようにいつも花を隠し持ってんだよもしかしたらここで買ってたのかもなそりいや一度キファに手を出そうとしてコピこっぴどくやられてたなだだろうな資材調達担当のネリーはジェシーとコンビを組むことが多くてよ よく姉妹と間違われるんだと二人とも似てないのにって文句を言いながら嬉しそうに笑ってたなまあいつらなら大丈夫さ全員俺に似てぶてからな エアリスを助けた後で紹介してやるよ楽しみだ <laughs> お前相手だってのに話したらすっきりしたぜ眠れそうかもうグースカピーだ。